亡くなった後、すみません、あなた、本当にあなたの骨使いできる。造形法じゃなくて、すみません、日本人すべて燃える。だからあんまり使わない。ローマで実際見たんですけどね。骸骨だらけ。だからちょっとオラー的なホラー。これはナポリ。だからだからこの話ある一番美しい、女性でも女性はこの田舎者の女性ほとんどコンタディーナ田舎者とパストレッラは羊飼い。羊飼い、これ本当に優しい人だからいろんな、イタリアとフランス歌曲あるこの、例えばロシーニのパストレッラデレアルピ、アルプスの羊飼いだからハイジそんな人気ヨーロッパになった。そうそう、ビゼもあるパストラル、パストレッラ、これパストラルはこの、そうそうそう。でも今 NHK 何が夏空。夏空何が夏は今最初生まれた東京でもほとんど子供から北海道で乳搾りしてますね。だから羊飼い、羊飼いのイメージですね。そう、これ本当にいい女性、よく命のことわかる、怖くないのこと、ちょっとシンプル、優しい、純粋な女性。街はほとんど女性だんだんちょっと悪い。この、NHK の、昼だのや朝のだらほとんど朝だらほとんどこのメッセージある。夏は北海道この仕事やる本当に純粋。この女性会えた女性東京ちょっと入ってだんだんいろんな裏の世界といろいろ。ナポリ同じ。だから時々、貴族さんたちも選んだこのタイプの女性。2つの大きなもんでもっと純粋と強い子供を作るために一番楽はこんな女性のタイプ。だからヨーロッパ人ちょっと信じられない。ヨーロッパ人最初はまず腰が広いは子供を作る。だから女性は中尾さんみたいにこんな細いのに遅い子供どこから出たかそうびっくり。なぜそう中国人も本当にだからヨーロッパ人ほとんど母になるちょっとここ広がる。日本人はみんな母になってる。そう今日何時まで大事な？今日はゆっくり大丈夫ですけど、でも大事なことこの説明これナポリの説明これ使って他のナポリの曲もほとんどこれはナポリの歴史だからすべてのナポリミオの曲この歴史関係ある。どんなことこれは一番短いの歴史。だから女性はここから一番いい女性、純粋と強い女性。ここから一番もし貴族以外、貴族は一番偉いと頭がいいといろいろできるリオネさんいた。だからここいろんな作曲家、作家と音楽が生まれた。俳優も生まれた。大事なことこのグアポは自分のことキリストと聖母マリアのイメージよく使う。例えばコリングラート説明したずっと昔でもコリングラートはほとんど
このタイプの人、グアッポ。だから2番の行は書いた、僕は入った教会やったと神父さんとちょっと話した。だから神父さん言った、この女性別れて離れて今終わった。だから聖母マリアいろんなお世話お願い、この熱、この情熱をちょっと取って直して、だからこのコリングラード、そんな大きな声出す、それ当たり前、グアッポ、当たり前歌う。だからマリオメロラ、この映画の彼の歌い方が本当のナポリの歌い方ね。そうほとんど時々しゃべる、これ当たり前。すべて歌ってじゃなくて。と、音変わる。ちょっとバリエーション入れる。これ正しいのやり方は、この、ほとんど芝居。だからほとんどこの曲は、劇場、これは、映画。劇場はマリオメロラ普通はジャケット、こんな格好と、ネクタイ、本当に髪の毛きちんとと、このコンチェルティーノ、このちっちゃいオケは本当によくつなぐ自分のやり方だから、テンポ広がる。彼がテンポ。と楽譜通りは歌い手が楽団に自分の好きさ。だから入れたこの写真見て、これは指揮者がないな。ほとんどこれは歌。歌い手がテンポを出してる。例えばこれはもうグアッポ。これそう自分で歌ったとテンポ。だから普通は僕この道のストリートのバンやった。ギターとナポリ。こんなだから普通は OK ちょっと集めた。コンチャルティーノの時こんなみんなちょっと並び、みんな見ると聞く歌手その時決めたバリエーション一生懸命バリエーション入れる。逆取り1、2、3じゃないんですよ。これありえないのだから楽譜、例えばこの昭和ぐらい。そうだから大事なことは、グアッポはヤクザじゃなくて、グアッポはヤクザ時々戦う。なんかヤクザものとかなんかそう、これは一番ちょっとブレンタイじゃないんですよね。そうブレンタイではないですよね。グアッポはほとんどこのそうちっちゃいの、誰がこのことを知らない、勉強しない、イタリア人もナポリの歴史みんな知ってるかな。だから僕よかったね、いろんなナポリの友達とこの音楽何回本当に弾いたとギターといろいろパーカッションもやった。だから知ってるいろんな書いてないのルールと、やり方とこの話なんかリオネサニタはワッシュサニタ、ナポリ人ワッシュサニタ、ここ銀座のお誇りだからあんまり好きじゃないこのステッラ、選んだこのイタリアの国選んだこのステッラ、ナポリ人はこれはリオネサニタ、ワッシュサニタ、ほとんど200年後ナポリ人のためにこれはワッシュサニタ、ステッラじゃなくてこれはワッシュサニタ。ワッシュサニタこの糸ある、この話ある。ほとんどまだちょっと自由、まだいろいろの女性と男性の本物味出る。例えばだんだん世界変わったいいこと。でも僕ここ感じる侍の映画、ほとんどサラリーマン、ちょっとこの侍になるが欲しい、この侍になりたい。普通は今メッシどうぞ頭下がる、その時代はおいまだ残っているこのその時代。侍みたいなイメージ。そう浪人っぽいの侍。集めた自分の組
でもこのグミ毎回一番高いところ変わる。だからグワッポほとんどそんな長いのこと、つなぐ、のつなぐ、続かない。例えば、この時代は、今もし、地下鉄と電車とタクシーストライキはになる。イタリア語ショーペロはどうする大変。その時代馬車だったんですね。ここもある馬車道の、その時代は600の馬車ストライキだからみんな困ったんです。物が運べないし、一週間誰がだから商売と本当に大変。ナポリブロックされた。だからいろいろ警察本当全然動かない。その時そのグワッポ一番のグワッポそのどこで集まったこの馬車とどのタクシーのこの格好優しい声馬車出ましょう。ストライキ終わった。グワッポのおかげでストライキが終わった。一声だけで。そう優しい声馬車ハシムシスタガロみんなだからグワッポはかっこいい。ちょっとスーパーマンアクション仮面のだからキリストなんですね。そういろいろことできる。例えば時々喫茶店と喫茶店店と店と喧嘩とちっちゃい喧嘩例えばペレリダが遺産のあなたは決めて半分ずつやって裁判になるお金と国に頼むとやったら時間かかって全然解決しないからそうとお金もかかる。一番楽は決めた。だからちっちゃいのことも決める。だからグワッポは本当にそのリオネサニタとナポリ当たり前ナポリもまででも最初はリオネサニタの正義のやるってアミニストラが言ってた。正義をちゃんと管理する。あとだんだん自分の名前ナポリまででも最初はこのゾーンはこのリオネワッシュサニタ最初はグワッポはのキャリアはここはグワッポの音大は学校かあと強いになっただんだんいろんな友達が集まるだからあとナポリも中心でも最初はワッシュサニタだからこの2つのナポリの魂ほとんど女性はいい女性は田舎者は一番いい女性第一の母だからだからこういった木とか自然があって男性は頭がいいちょっとずるいっぽいでもずるい何のためにもうちょっと守る責任の人を通るために時々ちょっとルール壊す何のためにこの責任と義足というかそういう感じですだからこの、歌の曲はほとんど、やり方いろいろでも、芝居でちょっとエレガントなっぽいだからあんまり急がないいい格好してるからそんなそうだからカンツネジャッカはでも見たほとんどナポリ人よく動くメロラほとんど動かない時々、腕他の例えばタランテッラもっと動きいろいろでもこのタイプの歌はほとんどまっすぐとよくだからほとんど芝居の本当に芝居的なの歌だからいろいろある
最初のシーン何が起こる、2番のシーン何が起こる、3番のシーン何が起こる。シェネンジャタナポレターナって言ってナポリの芝居なんですね。このタイプは、他の名前はグワポは一番、偉い、一番本当に、組長の4人。でも普通はこのタイプ、この名前はオマラメンテ。悪いやつ。そう。オマラメンテ。マラは、マでは悪い。頭が悪い。オマラメンテ。そうだから頭。一語ですか。一つの言葉。そう。マラはマレのこと。頭ちょっと悪い。そう。シェネジャタ、さっきのシェネジャタナポリの芝居必ずあるこのルール。オマラメンテ、悪いやつ必ずついてる。このシェネジャタいろいろ集まる。この曲は作ったそのために。ナポリの芝居生まれた曲から。だからいろいろ曲は集まる一つの話になる。今日もナポリ、今日もいろいろの、映画作った曲からだんだん、映画に話になった。だから一番人気なの、歌は最後のみんな待ってますわ。この一番暗いボックス。これは歌が最初に作られた。そう最初とその後にそれを元にして映画がみんな待ってます。だからでも芝居のために時々始まる。これはずっと古いでしょ、歌はね。そう。1914年に作られた。ほとんど105年前作った。一冊したから作った。歌はもう独立して歌として作られて、その歌から元にしてパリアのイメージで映画が作られた。だから映画の主題歌として作られたわけじゃない。だからこのことを、最初の戦争終わった後、いろんな、70年後に作られてますね、1984年。そう。アメリカの映画のメジャー、quelli che fanno i film in America, le major, major. 映画会社のアメリカ、メジャーゴールデンマイヤー、ナポリで、だからソフィア・ローレン、ここ連れてった。とジーナ・ロロ・ブリッジダも選んだこの違い。結構、昔のアメリカ映画は、ほとんど一つの歌はある。時々歌と、映画のタイトル一つになる。でもアメリカ人考えないんじゃなくて、ちょっとナポリのやり方、昔のコピーしたんですね。盗んだ。だからまだ残っているこのほとんど映画は一つの大事なメロディーある。ほとんど映画の中いろんなメロディーある。でもこの例えばラブストーリーとロミオ&ジュリエットのこのニノ・ロータの音楽、この選んだはいい考えた一つのメロディーと歌は話広がる。でもお客さんあとこのメロディーと話よくと簡単売るこのメロディーと楽譜と今 CD といろいろ。でも盗んだナポリ。アメリカ人盗んだナポリ。いいことこれは。そう。1目からでもいいですか。はい。